2009年 JAF モータースポーツ表彰式。それではまずはじめに主催者を代表いたしまして、社団法人日本自動車連盟会長田中節夫より皆様にご挨拶を申し上げます。ただいま障害のございました JAF の会長の田中でございます。皆様には大変お忙しい中、2009年 JAF モータースポーツ表彰式にこのように多数ご席とまりまして誠にありがとうございました。心から熱く御礼申し上げたいでございます。田中会長ありがとうございました。続きまして JAF モータースポーツ名誉委員の称号贈呈に参ります。本年はお二人の方が名誉委員に選ばれました。徳尾三郎様、棚田志郎様です。 JAF モータースポーツ名誉委員の称号を贈呈します。2009年11月27日社団法人日本自動車連盟会長です。おめでとうございました。いただけますでしょうか。どうもありがとうございました。JAF カップオールジャパンジムカーナと JAF カップオールジャパンダートトライアルの各部門優勝者の表彰です。どうもおめでとうございます。さあ、各部門の優勝者の皆様でございます。本当におめでとうございました。会場の皆様、今一度大きな拍手をどうぞお送りください。さあ、どうやら皆様にカップが渡ったようでございます。改めまして、ステージ上にいらっしゃいます皆様に大きな拍手をお送りください。おめでとうございます。おめでとうございます。2009年全日本カート選手権KF1 部門のチャンピオンは清原翔太選手です。さあ、それではこちらもですね、カート 1,2,3 を獲得しました。ステージ上の皆様にどうぞ大きな拍手を今一度お送りください。おめでとうございました。おめでとうございました。それでは皆様どうぞステージからお降りください。ありがとうございます。2009年全日本ジムカーナ選手権 SC 部門、谷森雅彦選手です。おめでとうございます。それでは賞の授与です。お願いいたします。おめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。では改めてどうぞ大きな拍手をお願いいたします。 SC 部門の皆様でございます。ありがとうございました。それではご講談ください。2009年全日本ジムカーナ選手権 D 部門のチャンピオンは小林久天選手です。おめでとうございます。おめでとうございます。どうもおめでとうございました。
全日本ダートトライアル選手権 N 部門クラス3のチャンピオンは山野浩二選手です。おめでとうございます。おめでとうございます。両手を上げての登場です、はい、ステージ上の皆さんにどうぞ大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。それでは皆様ご講談ください。おめでとうございました。2009年全日本ダートトライアル選手権 SC 部門クラス1のチャンピオンは太田正文選手です。おめでとうございます。おめでとうございます。会心の笑顔でございます。全員の皆様に今一度大きな拍手をどうぞお送りください。おめでとうございます。おめでとうございました。それでは皆様ご講談ください。さてここでですね、このラリーのこれからプレゼンターとしてですね、素晴らしいゲストの方がこの会場に駆けつけてくださいました。ご紹介をいたしましょう。俳優でラリードライバーの相川翔さんです。どうぞ皆さん大きな拍手をお迎えください。どうぞステージに。どうぞお願いいたします。どうも皆さんこんにちは、相川です。こんにちは。昨年からラリーに参戦させていただきまして、まだまだですが、来年はぜひともこの会場で表彰されるように頑張っていきたいとそう思っております。よろしくお願いします。本年度の全日本ラリー選手権総合の栄冠を手にしたドライバーは沼田原文夫選手です。おめでとうございます。おめでとうございます。ナビゲーターは佐藤忠義選手です。おめでとうございます。おめでとうございます。どうぞお二人ステージにお願いをいたします。沼田原選手とそして佐藤選手に会場の皆様今一度大きな拍手をお送りください。おめでとうございます。本当におめでとうございます。ありがとうございました。ではお二方どうぞご講談ください。ありがとうございました。さあ本当にこのラリーという競技はドライバーそして子ドライバーナビゲーター2人が力を合わせないとなかなか勝てないスポーツですから、こちらですね、務めていただきました相川さんにもどうぞ大きな拍手をお願いいたします。プレゼンターありがとうございました。ありがとうございました。これからもますますモータースポーツの、ね、発展に力を貸してください。よろしくお願いします。ありがとうございました。2009年全日本フォーミュラー3選手権 N クラスのチャンピオンは山本直樹選手です。チーム部門チャンピオンは HFDP レーシング様です。どうぞステージにお上がりください。おめでとうございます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 。ありがとうございました。2009年全日本フォーミュラー3選手権 C クラスのチャンピオンはマーカス・エリクソン選手です。なおマーカス・エリクソン選手は本日ご都合によりご欠席です。代理の方が出席となりました。チーム部門チャンピオンはペトロナスチームトムス様です。エンジンチューナー部門表彰は株式会社トムス様です。お上がりください。おめでとうございます。さあ世界共通のカテゴリーこの S3、日本もですね非常にハイレベルでありますけれども F1 へのきっかけもつかむ、素晴らしいハイレベルなこのシーズンを送ってこられました、皆様でございます。さあではステージ上の皆様に会場の皆さんどうぞ大きな拍手をお送りいただけますでしょうか。おめでとうございます。
2009年スーパー GT300 クラスのチャンピオンは折戸学選手、片岡達也選手です。おめでとうございます。おめでとうございます。チーム部門チャンピオンはレーシングプロジェクト坂東様です。 GT300 スーパー GT1 位2位3位のドライバーの皆様、そしてチーム部門のタイトルを獲得した皆様でございます。おめでとうございます。おめでとうございます。2009年スーパー GT GT500 クラスのチャンピオンは脇坂十一選手、アンドレ・ロッテラー選手です。おめでとうございます。おめでとうございます。チーム部門チャンピオンはレクサスチームペトロナス・トムズ様です。どうぞお上がりください。おめでとうございます。どうぞ大きな拍手でお迎えください。ステージ上はスーパー GT GT500 クラスシーズンを戦いまして、そして表彰された皆様でございます。では改めましてどうぞ大きな拍手をお送りください。本当におめでとうございます。おめでとうございました。2009年全日本選手権フォーミュラー日本ドライバーチャンピオンはロイック・デュバル選手です。どうぞ。ございます。2009年全日本選手権フォーミュラー日本チーム部門のチャンピオンは中島レーシング様です。おめでとうございます。そして2009年のメカニック賞は中島レーシングの山田義孝様に贈られます。おめでとうございます。改めましてデュバル選手、そして中島監督、そしてメカニックの山田さん、おめでとうございます。そして、惜しくも敗れはしましたけれども、いいレースをいつも見せてくださいました、その皆様に今一度会場の方からですね、どうぞ大きな拍手をお送りいただけますでしょうか。おめでとうございます。さて2009年 JAF モータースポーツ表彰式第1部表彰はこれにて終了させていただきます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。